はい、皆さんこんにちは。エンプラチャンネルです。今日もありがとうございます。見てくださって、今日はですね、私の散財日記ってわけじゃないんですけども、まあ中古ショップ行ってね、おもちゃとか見てるんですけども、おもちゃ買ったことないんですよ、中古ショップで。あんまりね、これはっていうのがなくてね、なんか私としてはやっぱりなんかゴミ箱を漁ってるような気になってくるっていうのはね、失礼な話ですけども、なんかね、探せばいいものが出てくるのかなと思いつつもね、なんかね、魅力を感じないものばかりでして、中古ショップよろしくないわっていうかね、もうなんか借り尽くされた後なのかなって感じがね、いつもしてしまうんですけども、やっぱり私もなんか人とね、結構好みが違ったりしますからね。まあそんな中でですね、今日行った時に、このアマゾンのタブレットですか、なんかもうちょっと画期的な名前がついてると思うんですけどね、これがですね、第5世代とか第7世代とかそういったものがですね、いっぱいこの、まあ何でもかんでも3000円で売ってたんですよ。なんか好きなの選んでくださいねみたいな感じで、スペックはね、もろもろなんですけども、まあだったら第5とか第7とかって書いてあるんだったら、第7とか買うよねみたいな感じで、まあ、こういったものね、あんまり興味なかったんですけど、ちょっとね、3000ぐらいだったらまあいいかなと思ってね、ちょっと買ってみたのがこれ。まあね、Amazon のタブレットですからね、 iPad みたいになんかいろいろ使えるってわけではないんですけども、 Wi-Fi しか使えないですからね、お家の中でしか使えないですし、でもまあ Hulu を見るにも、 Amazon プライムビデオを見るにも、 Amazon でお買い物するにも、まあ、全てにおいてサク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 動いてて、3000円でこんだけ遊べるんだったらまあいいかなっていうところでね、これなんか今見てるのは私のブログのコーナーですね。今月こんなもの散財しちゃいましたよみたいなコーナーなんですけども、今日ボトムズを出してきてるのはですね、この、これ買っちゃったやつね、スコープドッグ、炎の定めといつもあなたがっていうね、こういったセットが出てて3800円だったかな、そういったプラモデルをね、購入してしまいましたということで、いやなんかね、前の朽ちたダグラムとかがあったもんですからね、購入するのもどうかなと思ってたんですけども、このね、いつもあなたがっちゃってですか、このいつもはすごいね、エンディングバージョンのこのスコープドッグ、このフィアナが乗ってるスコープドッグがですね、非常にこのなんか見てるだけでなんか涙ぐんできちゃいましてね、ああなんかあの頃の記憶が蘇ってくるというか、ダグラムよりもやっぱりボトムズが好きだったのかなって気がしてきましたね、なんかね、テレビ版のボトムズってね、すごく好きってわけじゃないんですけどね、ウドの街の辺ですか、あれがねすごく好きで見てて、その次のなんか地獄の黙示録みたいになっちゃった時にはもううんって感じだったもんですから、ね、それでもね、見てはいたんですよ、ポロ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 と。で、最後の2001年みたいなバージョンになった時はね、あーって感じだったんですけども、最初のこのウトの街編っていうのは非常に好きでね、ブレードランナーチックで、その時のこのね、エンディングの曲のこの、ボトムズかっていうとね、なんかググッときて思わずね、ポチッとしてましたわ。なんかそういうことってありますかね、なんかね。まあ、11月発売ということで、これはね、ちょっとちゃんと作ってみたいなと思ってますよ。まあ、届いちゃうといってもね、それで、とかって感じになっちゃうんですけどね、なんか、もう、今ね、これが届いたらね、もうバリバリ作っちゃうとこなんでしょうけども、これが届くのが11月ということで、11月の私はこれを作ってるんでしょうかっていうような感じでしたね。よいしょ。まあでもなかなかね、このタブレットの調子が良くて、ね、まああとはね、ウェーブのスコープドッグ、バトリングセットですか。これなんかもう、おーなんて感じでね、買おうかななんて思ったんですけども、よく見たらこれ、スコープドッグっていうか、スコープドッグが3つ入ってるだけじゃんって。もうちゃんとさ、ウェーブさんもね、ちゃんとストロングバッコスと、ね、バッコスっていうのかバックスっていうのかよくわかんないですけども、あれとパープルベアとね、スコープドッグと、その3つをね、ちゃんとつけてくれないと、ちょっとね、パーツ替えするだけでもできそうなもんなんですけどね、まあ、ストロングなんとかはね、すぐ作れると思うんですよ、金型あると思うんでね、でもパープルベアなんかね、欲しい人多いんじゃないかなと思うんですよね、パープルベア全然プラモデルにしてくれね、あれ、これさえね、プラモデルにしてくれたら、スコープドッグと、ストロングバッコスと、3つ揃えて
なんかね、自分なりのバトリングセットみたいな感じで作ってもいいかなと思うんですけどね。まあ、そんなところで、まあね、10月にはザ・ブングル、ね、11月にはこの、ボトムズの、ね、エンディングの曲バージョン、エンディングの曲バージョンというかね、これが届くということで、まあ、ザ・ブングルにボトムズにダグダムにあのことが懐かしいわって感じがしますよ。そんなところでね、今日は、パープルベアのちゃんとしたプラモデル作ってみたかったなっていうところですね。はい、そんなところで今日は短いですけども、三大日記ということでした。それではまた失礼します。